What's up guys? Welcome to our channel, Girl Get Your Mind 講師の左半身でございます。さあ本日も前回に続いて身近な SNS で遊び感覚でサイトトランスレーションっていうシリーズをやっていきたいと思います。もちろん今回初めて見ていただいても何の問題もないので、別に続きなのとか思わなくて全然大丈夫ですよ。さあそしたら皆さんは SNS って使ってますか？ただの暇つぶしだけじゃもったいなさすぎますよ。英語の面白い話なら苦痛なく読めそうじゃないですか？そこで今日は身近なツイッターを使ってサイトトランスレーションっていうトレーニングをしていきましょう。ではサイトトランスレーションって何って話になると思うんですけれども、サイトトランスレーションっていうのは英文を前から後ろに理解しながら読むリーディング本になってます。なので今までみたいにこう読んでから後ろから前にこれが説明されてるみたいな読み方、要は二度読みしなくて済むようになるんですよね。なので結果的に一回きりで英文を理解することができるので速読力が上がるわけなんですよね。速読力が上がれば今トイックが全部解ききれてない人も全部解ききる余裕が出てきたりとか、非常に速読っていうのはメリットが高いので全員が覚えておいて損はない処方になってます。さあそしたら今回のサイトトランスレーション、固いこと言いましたけど遊び感覚でできます。ちなみにサイトトランスレーションは動画のプレイリストがありますので、ぜひトレーニングたくさんしてみてくださいね。それでは Let's get started。さあまずは KJ さんの投稿からやっていきましょう。でこうバーっていっぱい英文が書いてるのを見たときに、うわ英文やって思いません？でこれを防ぐためについついにやっぱり英文があったら読んじゃうので、ここをね改善するがために今回はあえて見えなくしたいと思います。でサイトトランスレーションってこれぐらいの文だけを見ながらやっていくんだよっていう量をねお見せしたいので、ぜひこの見えてる部分だけの理解をして進む、こんなイメージでついてきていただけたらと思います。ではやってみますよ。まず KJ さんの投稿どうなのかって言ったら、 I once hadまあ、ここだけでいいわけですよね。短かと思った人もいるかもしれないんですけど、ポイントは気になるところで切るんです。じゃあこれだったら例えば、I once had。まあ、once っていうのはかつてとか一度とかね。で、私は、had。なんか持ってたんですね。持ってた、あったとかっていう訳し方をします。まあ、本当は訳さなくていいんですけど、解説のために訳してるので、理解ができたら英語のまま進んでもらって構いません。では次。A customer. なので、お客さんがいたんですよね。で、ここで切られたら、どうしたんどうしたん、カスタマーがどうしたんってなるじゃないですか。じゃあ、そのままいきますよ。complain that. さあ、何かって言ったら complain なので、まあ、文句を言ってる、クレームを言ってるっていうイメージですね。Okay. で、that がついてるんで、that 以下のことを言ってたっていう話になるんです。ここで切られたら、クレームあったん、いや、that 以下の、ふーんってなります？ならないですよね。that 以下なんなんってなりますよね。この気になるところで、切るのがかなりポイントなのですね。で、続きいきましょう。何かって言ったら、her steak。ステーキってステーキね。ステーキがどうしたのってなりません？ここで、あーふーん、ステーキのクレーム言ったんよってなります？気になりません？内容。ってことで、taste it like cow。こんなクレームがあったということですね。じゃあ何かって言ったら、taste it like。要は、taste it like で、何々のような味がするってことですね。で、cow。牛のような味がするっていうクレームが入ったそうですよ。ステーキに向かってね。はい、ということですね。じゃあ次見ていきましょう。I was so confused that。 さあもう一気にここまとめちゃったけど、もっと切りたかったら I was だけで聞いてもいいですよね。 I was 私は何々だった、何だったの、 so confused 困惑した、混乱したで切ってもらっても OK です。慣れてきたら大きい塊になりますが、別に大きい塊がかっこいいとかっていうのは全然ないので、分かるタイミング、戻り役しないタイミングでご自身の大きさで切ってくださいね。これあくまでサンプルなんでね。さあそしたらざっと以下ですよね。何かなっていうわけです。さあ I said、 私が言ったことに対して何か困惑してるんですね。なんだろうってことですね。で well っていうのが出てます。なのでって意味ですよね。じゃあ続き気になりますね。じゃあいきますよ。 I sure、私は確信する。まあ、確実に思うみたいな。で、何を確実にするんかなっていうことですね。Hope so. そうだといいですね。っていうこと。私はそうだといいと望みますけどっていうことを言ってるわけなんです。I hope so. って、この so は何にかかってるかって言ったら、taste it like cow のところですね。なので、牛の味がしたらいいと思うんですけどっていうことを言っちゃったわけですね。で、which。さあ、which で切られてるので、それが何かをしたとか、なんか説明がつくわけですね。何かな、ちなみにとか、そしてとかね。何かなと思うじゃないですか。じゃあ続き見てみましょう。caused her husband to。
さあ、なのでそれが何かを起こしたんですね。で、何に、誰に起こしたかって言ったら、彼女の旦那さんです。彼女の旦那さんに何かを起こしたんですね。まあ、どういう行動を起こしたとか、何々のきっかけになったとか、そういう話ですよね。じゃあ何か、to で切られてるから、次アクション来ますよね。さあ、何が来るのかなっていうところ見ていきましょう。burst out。burst out っていうのはもう爆発するっていう感じのイメージですね。さあ、そしたら何が爆発したか気になりません？これだけだったら、彼女の旦那さんが爆発したってことになるから何かなってなるじゃないですか。そしたらその後に来たのが laughing なんですね。なのでもう爆笑したわけです。I sure hope so っていう、この投稿者さんのリアクションに対してもう爆笑しちゃったらしいですね、旦那さんがね。さあ、そしたら続きどうなるでしょう。she quickly、彼女は素早く何したのか気になりますね。ここで気にならない人いないよね。さあ、続き見ますよ。Shot him the death stare。 さあ、なのでこれ何をしてるかって言ったら、 Shot him、 彼を撃つですよね。まあ、こう、イメージですけどね。 The death stare。 Death っていうのはもう死ですよね。文字通り死の stare っていうのは眼差しですね。見つめるって意味です。なので多分ものすごい形相で旦那さんのことを見張ったんじゃないですか。もうshot him って訳してるぐらいだから、もうキラーンってこう目線でというかねっていう感じだと思います。さあ、そしたら続きは and I often wonder。 さあ、そうして私はしょっちゅう、で wonder っていうのは気にかけるとか、何思いふけるとかっていう意味ですね。不思議に思うとか、何を不思議に思うのか。 where she hid、 どこに彼女が隠したのか、何を隠したか気になりません？さあ、そしたら何かって言ったらhis body。 なので、彼の体をどこに隠したのか。要はもうこの目でしたっていう表現をしてるわけなんですよね。なので、その、彼の体自体はどこ行ったんだろうっていうふうに、まあ、時々ワンダーするんだっていうことを言ってるわけなんですよね。じゃあ、これを全文、こんなに長いややこしい文章をね、読めたので、しっかり記念じゃないですけど、まあ、口に出すことも大事なんで、音読してみましょう。いきますよ。I once had a customer complain that her steak tasted like cow. I was so confused that I said, well, I sure hope so, which caused her husband to burst out laughing.She quickly shot him the death stare, and I often wonder where she hid his body. っていうことを言うわけです。Isn't that funny? 面白いですよね。Okay, そしたら二つ目いきますよ。さあ、そしたら今度はエリー・クリメンドーソン。ちょっと国的な発音がわからないですけれども、さんからの投稿です。この二人の投稿っていうのは、ツイッターのリンクを貼っておきますので、もしよかったら見てみてください。Okay, そしたらまたこうバーって出てきた時にね、まあ産業なんですけど、ああ、ちょっと気合いるなとか思うわけじゃないですか。なので、これをまた隠した形でやっていきますよ。さあ、では、行きましょう。はい。そしたら、まずは、I asked。 私は尋ねたっていうのが出てくるわけですね。さあ、ここでふーんってなる人いないですね。何尋ねたんってなるのが普通です。この気になるところで切るのが何度も言いますがポイントですからね。じゃあ、何尋ねたんかな。My four-year-old why。 なので、My four-year-old って言ったら、まあ、My four-year-old kid ですよね。本当はね、4歳の自分の子供に尋ねたってことですよね。で、なぜ、why。 何を尋ねたんでしょうね。なんでか知りたいものがあったんですね。で、she wouldn't。 彼女は、何々しないだろうとか、しようとしないとかね。would っていうのは、意思の場面もありますので、しようとしないのかっていうのを尋ねたわけです。何しようとしないか気になりますよね。じゃあ続き開けますよ。clean up。 掃除をしようとしないってことですよね。気持ちがわかるけど、続きいきますよ。her play doh。 要はまあ、彼女の遊び場ということですよね。さあ、そしたら続きは、and she said。さあ、だからなんであんたは片付けないのっていうこと言ったら、彼女は言いました。4歳の子は言いました。 It doesn't make、 それはそれは何々させないということですね。何々させないとか、何々を作らないとかって意味ですけど、まあ今回は何々させないじゃないかなと思って読み進めるわけです。さあ、そしたら doesn't make、 何を作らないの、何をさせないの。 my hurt、 私の心を、だからまあおそらく作るというよりかはさせるって意味じゃないかなってここで気づくわけです。で、何ってまだ気になりません？私の心をどないすんのっていうのが気になるので、わざとこの位置で切ってます。慣れてる人はもっと大きな塊にしてもらっても OK です。じゃあ続き、happy、 私の心をハッピーにしないのよっていうことを言ったわけです。なので、掃除は私の心をハッピーにしないのって4歳の子が言ったわけですね。 like、 okay、 この like はもうみたいなさ、てかさみたいな感じの、もう本当に広告で意味も特にないので飛ばしてもらっても OK なぐらいです。で、 okay っていうのはもう分かったわっていう感じのイメージね。さあ、そしたら何が分かったのかなっていうところですね。
はい、マリア・コンドー。さあ、ご存知ですか、マリア・コンドーさん。コンマリさんって呼ばれる人ですね。片付けのプロのね、断捨離のプロのね。さあ、なので、わかったわ、コンドーマリアさん。っていうこと言うわけです。You win.あなたの勝ちよっていうことを言うわけなんですけど、これコンマリさん知らない人だったらちょっと通じにくいかなっていうところもあるんですけど、コンマリさんのその断捨離のポイントっていうのは、要はときめくかときめかないかで行動していくんですよ。ときめくものを残す、ときめかないものは捨てるみたいなポリシーがあるんですけど、なのでまあ、それをね4歳の頃が応用しちゃったわけですね。要は私の心をハッピーにしない、ときめかないのっていうことを言ってたっていうことがここでわかるわけなんですね。この子賢くないですか？そしてこのお母さんも面白いですよね。さあ、そしたらこれも音読して終了しましょう。いきますよ。 I asked my 4-year-old why she wouldn't clean up her Play-Doh and she said it doesn't make my heart happy. Like, okay, Marie Kondo, you win.っていうことを言ってたわけなんですね。お疲れ様でございました。サイトトランスレーションは長い文だけ適用ではありません。ぜひ興味のある身近なものをまたサイトトランスレーションで読む練習してみてくださいね。 Thank you very much for watching our lesson. See you in our next video. Bye for now.